願いします、はい、どういったことを見ていきましょうか。その本番とかレッスンになると家で弾けたのがいきなりもう弾けなくなって、うんうん、緊張してるとかは多分、まあ、緊張っていうのもあると思うんですけど、なんかこの初めのこう曲の冒頭とかがぐちゃってなって崩れちゃうことがすごく多くて、うんうんうん、そこをちょっと直したいなって。分かりました。じゃあ今もその状況に近い感じね。分かりました。難しさなんですけど、単純だから逆に、いや、もしだけはないけど、ちょっと、はい、なんかちょっと珍しい攻め方してみます、はい、ね、ピアノの高校生、音高生だっけ？音高です。音高ね。じゃあそれは普通科の高校の勉強についていけないからっていう理由はどれぐらいありますか？一応聞いとこう。一応まあ人によるか。あなたの場合はそういう理由はある？いや、ないじゃあ、 本当に音楽を高校の生の時点で音楽の勉強に時間使いたいと思って行ってるってこと？その先どうしたいの？その先はやっぱり音楽ので進んでいきたいなって、その演奏家として。どんな演奏活動をしたいんですか？なんか私はその人を聞いていただける人を、になんかこう何かを思ってもらえる、なんかそれがいいことでも悪いことでも何かにその影響をしてもらいたいなって思って。なんか影響をもたらしたいわけ、はい。そのつもりで弾いてたかい今。弾いてないです。じゃあ、なんていうのかな、サッカー選手になりたいって言いながら一生懸命野球やってるのもんだよね。今せっかくだしさ、影響したいんだったら影響を与えるつもりでもう一回弾いてみましょう。わかりました。聞いて、はい、弾いてます。ここがまずちょっと難しいのかな。はい、難しいです。その曲的に、はい、なんかポイント、あるいは技術的にポイントがあるたびに、そこでどんな影響を与えたいかってちょっと具体化してみようか。3小節目はどんなことを起こしたい？3小節目はなんか今弾いてる曲のイメージなんですけど、うん、まずここがなんかこう馬車が走ってるイメージがあって、でここでなんかその乗ってる人がすごいなんか焦ってる、そのすごいもう例えば妹が死んじゃう危機みたいな感じでイメージしてて、うん、なんかここでその連絡が入る感じが、はいはいはい、え
ピリリリリやばいみたいな感じのっていうつもりで弾いてた余裕なかったです。上手に弾く余裕をなくしてほしいの。今上手に弾くことを優先して表現する余裕なかったじゃん、はい、常に表現が一番、はい、表現に割いた結果できないことは未熟なだけだからどうこうしようがないとか今後できるようになればいいなってところだから、その場所の話してずっとで、もしねぐちゃぐちゃになったらここで電話なんですって言えばいいの、ね、なんならさこれで表せない場合どうしても言いたかったら馬車ねとか言いながらですか。言いたくなったらね、表現したい第一で表現したいんだけども指がどうしてもついてこなくてどうしても分かってほしかったら言えばいいし雰囲気だけでとりあえずいいやんならぐちゃぐちゃでも弾いてたらいいし、とにかくその表現第最優先にして弾いてみて、はい、ミスタッチできたね。いやさっきもめっちゃしてましたあんまり聞こえなかった。なんか今のでやってそうか、もうちょっと左手の練習必要だなみたいな技術的なその課題がより明確になるんですね。弾いててどうだった？なんかにやけてきました。にやけてきましたいいじゃんそれをいつでもレッスンでも、はい、レッスンだとその先生がやっぱり近くにいるから余計そのすごい緊張しちゃって、うん、でなんかその 2,3 回弾くとやっぱりその鍵盤に慣れてきてこう自分が思っている通り弾けるようになってくるんですけど、うん、最初が本当にもうガチガチで、うん、もうミスもあるし表現もできないし音色も汚いしみたいな感じに。でも表現だけはさ、なんなら喋ってもできるわけじゃん。だから表現するってことにはなんていうのかな、一番ハードルが低いのね。だから最初にやるって言ってもいいわけよ。だからぐっちゃぐちゃでもまあでも自分的には馬車だしってだからそれをレッスンで試してみてください、はい、そのさっきも誰かに言ったけど言いたいこと言うっていうことにちょっと気合を入れとくというか、怖くなるだろうし なるだろうけどでも言うことは言うぞみたいな、そう告白するときと一緒だねやめようかと思うじゃない、でも言うじゃない、そんな感じ、なんか微妙な雰囲気なんでやめとこう、うん、どうしよう今、じゃあなんかここまでやってないか質問、要望ありますか？要望っていうか質問ありますか？本番前に、うん、その緊張を和らげたりするいい方法とかってありますか？うん、どんな緊張を感じますか？自分は緊張してるつもりはないのに、うん、なんかすごいこう 手汗とかがすごいみたいな、でそれでその手が動かなくなっちゃうっていう感じの緊張です、うんうん、まあ、まず第一歩は日頃から常に表現の優先度を上げておくって、なんでかっていうと練習まで練習で初めて本番で表現するってなると
表現するというモードをそこで初体験するわけじゃない。そしたら焦るじゃん、いろいろ違ってテンションが上がったりドキドキしたり指の動き加減が違ったり体の感覚が違ったり。だからまず普段から表現大事にして、その表現しようとした時に感じること、起きることに知っとくっていうことはまずやってるかどうかですね。まずそれがあったら普段の練習と本番っていうのは本質的に同じになるんですよ。状況的には違う、うん、感覚とかは全然違うけどやってることは一緒、うん、っていうのはまず第一ですね。で、で僕だったら例えばそのすごくいろいろ悪いこと、悪い妄想、悪い連想をねしてしまったり不安になるようなねに関しては不安自体への対処法っていうのはいっぱいあります。瞑想もすごくおすすめだし、これも日頃から取り入れるのすごくおすすめだし、呼吸訓練系のものもいろいろあります。それは脳と体に働きかけていくいろんな方法があるのね。そういうのをいろいろちょっと試してみることがもう一つですね。僕もそういうのいくつもやってるし、僕のブログに行ってもらったらアドレナリンサーフィングって検索してもらったら具体的にやり方が書いてあります。簡単なやり方、それをやってみるのも手だし、なので不安感とかそういうものへの対処法であって緊張を和らげる目的じゃないんですね。緊張に刺激された過剰な不安への向き合い方っていうのはテクニックとしてあるんですけど、で緊張を和らげるってよりかはハードルを下げることです。とにかくいつもとにかくハードルを下げること。そのスポーツ選手とかがよしサッカーを楽しもうって言ったりするじゃん。それはもちろんハードル上がってきちゃうんだけど、でも第一にサッカーしてることそのものの喜びに意識を向けながらプレーしようとで心がけるわけですね。それはハードルを下げる行為なの。演奏者も極論もうずったぼろでいいやっていう気持ちに自分を持っていって臨む必要があります。でそれは表現に集中するための大事な通り道っていうかね、うまくやろう、完璧に弾かなきゃ、あの人なんと思ってるかな、ミスなんかしたらいけない、それ全部ただの邪魔なので、はい、じゃんだって、うん、でうまく弾けるかどうかはそれは 100% 技術のレベルによって決まるわけだから、うまく弾きたかったら練習しかないわけですよなので、でもそういうのは普段からやってるわけで、先生にも習ってるし、だからこれが弾けるわけで、僕も馬車のこととかいろいろ表現できるけど、多分なんだソファミレドは弾けると思うけど、ね、できないわけ、それ練習してないから、技術は持ってないから、うん、なのでハードルを下げるっていうのは、それも僕も本番の時にすごく取り組みます。下げ切れた時はすっごいいい演奏できます。僕の中の一番下げ切れた時は全部ミスったれって本気で思えるんですね本当に1音目から思いっきり失敗してもいいやって本気で思えたら余計な力み全くなくなるので、なんかドキドキするわだけなので、そしたらもちろんいい演奏できる。人生で 5,6 回かなそこまでいけたのは。でもそっち方向に自分を常に持っていこうとしてます。そこまでいけなくてもね、めちゃくちゃ緊張してやっぱり失敗したくないなとか思うことがあっても、常にそれはそうなっちゃってそれの悪影響はあるんだけど、そっちが行きたい方向じゃないっていうのを分かっておいて、行きたい方向にちょっとずつでも自分を進めるようにするって、そういうことです。意味わかる、はい、うん、ですね、うん、もうこういうレベルになってきたら本当にうまく弾けるかどうか本当に
普段の積み重ねだけなの、はい、あのちょっとした心持ちとか緊張の緩和で劇的に演奏が良くなるレベルじゃないです、はい、基本的にレベルが技術的レベルが低い人たちの方がそういうので左右されます。なの、はい、実は他に質問不明点ありますか？大丈夫。大丈夫。はい。じゃあそんなところにしておきましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。